腹を刺す覚悟もないのなら強盗などしなければいいのです。ありがとうございます。人質にされてこのまま死ぬものと、警察のお方、このご恩は一生忘れません。決して。なぜだ、ジョーノ。これはあなたのミスです、隊長。あなたは私に教えてしまった。無垢なる民を守ること、その優越、それに比べれば誰かの悲鳴など無音に等しい。そうか、お前もわしを裏切るか。神刀雨の御前。残念だ、ジョーノ。だがお前もわしの試練なら乗り越えるまで。ジョーノの異能力、粒子か。ここでの出来事は副長と鉄長さんに報告します。ここまで証拠が揃っているのは私の証言でも信じるでしょう。あなたは終わりです。さようなら、隊長。扉の隙間から出られない。空間断絶。部下に裏切られ吸血種に助けられるとはな。さて、ジョーノ、覚悟は良いか。臆するな、何も問題ない。雨の御前は強いが粒子には効かない。扉がダメなら空調導管から逃げるだけ。なんだ、ジョーノ、お前は強い。そんなお前に手の内を明かすにあたり、わしが何の対策も構えておらんと思うたか。炎の剣、燃料は隊長愛飲の酒か。お前の能力は細かい塵になること。そして塵は集めて焼くものだ。これ以上粒子を焼かれては人間に戻れなくなる。こうなれば異能を解いてわざと一撃切られて血のりで火を消せば再び逃げられるはず。複数の未来からお前に向けて剣を突き刺した。終わりだ、ジョーノ。確か私は終わりのようですね。だがあなたは、あなたは気づいてすらいない。これからあなたに降りかかるであろう苦しみに、それがとても愉快。お前らしい忌まわの際だな、ジョーノ。連れて行け。